い、こんにちは、ちぃと申します。今日もまたウィル素晴らしき世界続きを見ていきましょう。前回はですね、サングンくんのお話が多分今までで一番閲覧注意なお話だったんじゃないでしょうか。サングンくんのこれが一番どん底だと思いたいんですけどっていうお話がありましたね。でその後ジミーくんの話にとっても助けられました。ということで今日は続き見ていきましょう。郵便箱にポスト紙届いてないので、今届いてるお手紙でまだ読んでないのがアリシアちゃんのこちらです。18歳の少年、多分ねまだ読んでないのこれだけなので、ここから見ていきましょう。18歳の少年、 JL7042 便、香港から日本の東京行きの飛行機の中に私はいた。あれ？舞台がもしかして日本に移ったりする？初めてのフライトなのに想像していたような興奮や感動はなかった。私は目を閉じ到着まで一眠りすることにした。落ち着いた飛行をしていたのに急に飛行機がガタガタと揺れ出した。私は少し顔をしかめた。怖かったからじゃない、幸せな夢を邪魔されたから。夢の中でカルロスに会ったの。夢の中だけどとても久しぶりだった。そこは暗い夜で、私たちは久しぶりなのにお互い一言も話すことはなかったわ。夜の闇はとても深くて、あの子がどれだけ成長したのかはっきり見えなくて、あの子の唇が動いて何かを言いかけたその時、突然足元に巨大な波が襲い私を巻き込んでいった。目を開くと隣の席の男の子が私にイヤホンを渡してくれた。彼は多分私が怖がっていると思ったんだろう。イヤホンからは心地よい音楽が流れてくる。私は彼にお礼の笑顔を向けた。その男の子は少しウェーブがかかった短い髪をしていた。これ誰だろう？今まで出てきた誰かかな？見たところ18歳前後かしら。カルロスも今はこれぐらいの年齢だわ。私はまた眠ったけれど、さっきの夢を見ることはなかった。4時間後、新宿プリンスホテルのフロント。ここで私がチェックインをしていると、偶然にもあの飛行機で隣だった男の子と再会して、すごい偶然。本当に誰？また偶然にも彼の部屋は私の隣だった。彼の名前はリン・ウェイ。日本へは一人で旅行に来たらしく、一緒に旅行しませんかと私を誘ってきた。はい、リン・ウェイ。名前見たことないので新キャラですね。私は快諾して先に仕事を終わらせるので待ってくれるよう言った。その夜、リン・ウェイが私の部屋を訪ねてきた。レンタカーを借りたので一緒に海辺へドライブに行かないかと。私はいいわと答えた。なんかすごい積極的な人ですね。リン・ウェイの瞳は少し赤く、道中もずっと黙ったままだった。車はまっすぐ海へは行かずに、先に新宿区を何周か走った。自分の正体がバレているのではと疑いかけたが、どうやら彼はただ機嫌が悪いだけのようだった。予想外だった。今回のターゲットがまだほんの子供の彼だなんて。次のターゲットがリン・ウェイ君ってこと？出かける30分前、ファイさんから連絡が来た。今回のターゲットはホテルの隣部屋に泊まっている人物。リン・ウェイ、ブラックドラゴンの後ろ盾であるリンシグループ経営者の一人息子だと。わあ、そういうことなんだ。このなんかすごい誘ってくれた彼が次のターゲット？ファイさんから任務が与えられても、私は一度も殺しの理由を尋ねたことはなかった。しかし今回は聞かなくても想像がつく。リンシグループの現投資はかなりの高齢で、すでに一部のグループ幹部が次の投資候補を議会に提出しているらしい。現投資が息子に事業を継がせたがっていることを知らない者はいない。私はファイさんのことはよくわかっている。ファイさんは投資の座が欲しいのよ。ブラックドラゴンには敵が多い。リン・ウェイのような特殊な身分の人間が護衛をつけずに単身日本へ。ファイさんにとってこれは絶好のチャンスだ。ここは海風がとても強い。海辺では2人ほどの観光客がはしゃいでいる。
そして観光客が去ったちょうどその時、リンウェイは大海原に向かって目を閉じ、両手を広げた。まるで鳥が風に身を任せるみたいに。ねえ、お姉さん、人はなぜ生きるんだと思います？私は風になびく髪を手で押さえた。私はここまで生き延びるだけでも精一杯だったから、そんな深い問題考えたこともなかったわ。これ多分アリシアちゃんの本音ですよね。リン・ウェイはまだあの体勢のままだ。じゃああなたに大切な人は？いるわ。私は海を見た。リン・ウェイが手を下ろす。もしその人と一緒にいられないとしたら、あなたはどうします？待つわ。リン・ウェイが振り向く。その顔は涙だらけだった。もし待っても会えなかったら？待っても会えなかったら。ハッとした。今までそんな可能性なんて考えたことがなかった。お姉さん、僕はあなたがどんな仕事をしているのか知っています。今までそんな人を大勢見てきたから。バレてたというか、でもバレてたっていうよりは感づかれてた、なんとなく気づいてたって感じなのかな。リン・ウェイがボタンを外すと、思わず目を背けてしまいそうなひどい傷跡が現れた。あと2年もすれば僕は父の会社を継ぐことになります。今まで何人も僕の命を狙ってきたけど、お姉さんが一番わかりやすかった。この数年、僕の唯一の望みは大切な人と一緒に自分の誕生日を過ごすことでした。僕の誕生日は冬で、クリスマスに近いんですよ。夜にはクリスマスツリーを飾ったり、手をつないで街をゆっくりと歩きたいっていつもそう思ってました。でもいつも僕の夢は叶わなかった。これからもね。僕は好きな人を自分と同じような不幸な目に遭わせたくない。だから僕は一生その人と一緒になることはできないんです。こんな生活、僕はもう疲れました。浜辺から最後の観光客が去っていった。彼が私に笑いかけて、それから海に入っていった。海水が彼の足、肩へと。数分後、私は頭から海へと飛び込んだ。私は彼の手を引っ張る。私が大きく口を開けて塩辛い空気を呼吸して、少しすると海水に飲み込まれそうになった。私は全身ずぶ濡れで浜辺に横たわった。リン・ウェイも私の近くで横になっている。なぜ僕が死ぬのを止めたんです？それがあなたの任務でしょ？なぜ？わからないわ。もしかしたらこの子が言ったあの問題の答えを知りたかったのかもね。10日経っても私はリン・ウェイを助ける方法が何も思いつかなかった。私はファイさんのために働いているけれど、任務に情報収集は含まれていない。ブラックドラゴンでも私のことを知っている人はごくわずか。だから私には人脈も何もない。あ、アリシアちゃん。私はホテルの部屋のソファー椅子に座っている。手元にあったキャンディーでいっぱいだった器はもう空っぽになっていた。リン・ウェイはファイさんの最重要ターゲットだ。私がリン・ウェイを逃がすということは、ファイさんを裏切るということ。あの時冷静さを失って下したこの決断は、人生で最も悔やむべきものかもね。ドアの向こうに普通とは違う静かな足音が聞こえてくる。4年の訓練で私にもそれが聞き分けられるようになっていた。外にいるのは同業、しかも相当な実力者。ファイさんはやっぱり非常ね。そっか、これはアリシアちゃんが任務を失敗したから、アリシアちゃんのことを始末しに来たってこと？
うわー、スタートしていくんだけど、でもそうか、リン・ウェイ君を助けないと、それはそれでアリシアちゃんの身が危ないってことだ。私は彼の手を引っ張るを一番上に持ってきて、アリシアちゃんとウェイ君が一緒に逃げる？そんなことある？どうしようかな。どうしよう、海に飛び込んでウェイ君も一緒に海で遊ぼうよみたいな感じで引っ張る。わかんないけど、ちょっと様子を見よう。なんかいい展開ないかな。リン・ウェイが言ったことは正しいわ。私の両手はたくさんの血で汚れている。カルロスと一緒にいたってあの子を不幸にするだけ。黒い大会が私を呼んでいる。主はこんな方法で、主かな、主はこんな方法で私に償うチャンスをお与えくださったのね。私はリン・ウェイの手を取り、黒い海の中に消えていった。あー、これはそっか、一緒にいなくなるエンドだ。あっちゃダメなのかな。わかんないな。これは特になんかどうなるか全然わかんないんだけど、ちょっと入れ替えて様子を見ていきます。あ、ドライヤーの音だって。これ海から離れてますね。ドライヤーの音がよく響く。私はホテルの部屋で座りながら目を閉じて自分の乱れた髪を乾かしている。怖い。湯気で曇った鏡に映る私は、私であって、でも全然知らない私。リン・ウェイが暗い海の中に消えた時、あの瞬間、私から離れていったのはリン・ウェイじゃない。あれはカルロスだと、そんなビジョンが浮かんだ。私は助けに行こうと、リン・ウェイが消えた方向に泳ごうとした。でも、助けた後は？リン・ウェイを助けて、それでどうするの？カイさんにはどう説明する？あのビジョンは一瞬で葬った。結局私はもう一つの浜辺から岸に上がると、タクシーを拾ってホテルに戻った。そっか、助けることはなかったバージョンですね。助けることはなかった選択肢。そうか、助けることはなかった場合のそういう物語ですね。その夜、私はファイさんにリン・ウェイの最後を報告した。しかしファイさんからの返答は予想外のものだった。明日からお前は自由だ。ランク S で、明日からお前は自由だ。アリシアちゃん、アリシアちゃん切られたわけじゃないよね、多分これきっとね。ファイさんがアリシアちゃんのことを思って手放してくれたってこと？でもなんかここからアリシアちゃんどうなっちゃうの？確かにギャングに入るのはどうなんだとは思ってたけど、だからといって一方的に手を離されてしまったら、しかも今日本でしょ、どうなるの？アリシアちゃん、やばい、思ってなかった展開来た。で、もうね、読んでないお手紙あるので、まずは郵便箱を開けましょうか。はい。あ、お手紙2通だけだ。見ていきましょう。交差点向かいのカフェ。ベンちゃんと、アリシアちゃんとヒゲのお客さん。気になる。ちょっと待って、アリシアちゃんの話を見よう。本当に気になる。ヒゲのお客さん。午前9時、カフェのお客さんが一番少ない時間帯。私は清潔な布巾で慎重にガラスのコップを拭いている。ママはカウンターに座り、あくびをしながらパラパラと女性ファッション誌をめくっている。これどこだろうね？日本？香港？開店からいる奇妙な帽子をかぶった男性客は、8本目のタバコを灰皿に押し付け、持ち込んだポルノ雑誌を置くとトイレへと席を立った。店内にいるのは私たち3人だけ。カイさんから離れて半月が過ぎた。あ、ちょっと時間経ってる。私はどこに行けばいいか分からず、また楓に帰ってきた。あ、結
局ママって最初に働いてたあのカフェに戻ってきたんだ。楓のインテリアはそのままだけど、従業員は前とは違う。ラジャはインドに帰った。わ、これなんだっけ、名前がわかんないけど、わたるって読んじゃう。あ、違うか、ちょっと待って、メモある。ファンだ。ファンは移住身分証を取得して結婚した。ここに帰ってきた日、私はママに自分がオークションで売られ虐待されてきたことを告白した。カイさんに関しては一切話さず全て隠した。ママは鼻水と涙を流しながら私に抱きつくと、ここにずっと住んでいいからと言ってくれた。それから私は普通の人のような生活に慣れることから始めた。またお金を貯めてカルロスと一緒に暮らせるように。すごいすごい遠回りしたけど、アリシアちゃんが普通の生活にね帰ってこれたでいいのかな。これはチェリリン。濃いひげを生やした中年の男性が入店してきた。その時ドアのところで水がたっぷり入ったポットを持っていた私は、彼にぶつかってポットの中の水があちこちに飛び散ってしまった。ポットが床に落ちるまであと20センチ。私は手を伸ばし、すんでのところで掴んで、ポットが壊れるのをどうにか避けた。彼は長傘を持っている。外は大雨が降っている。私の服はすべて濡れた。私の服に水がかかってしまった。あ、入れ墨か。腹部の黒竜の入れ墨が濡れたシャツ越しに見え隠れする。私は頭を下げ、すみませんと謝罪した。急いでスタッフルームで着替えないと。俺は急いでるんだ。その短い言葉からは私がよく知っているものがにじみ出ていた。それは殺意。男の手にある傘に視線を落とす。雨が降っていたから、男が傘を持っていても何も変に思わなかった。これ仕込み傘みたいな、そういうあれなのかな。そして今やっと気づいた。その傘が乾いていることに。私は姿勢を低くしてキッチンへ向かって走り出した。同時に耳をつんざくような銃声が響き渡る。店内の壁は散弾銃に撃たれ、一瞬で穴だらけになってしまった。私はママをキッチンまで引っ張って隠れた。ママのつけまつげは歪んで、めちゃくちゃになっている。まつげの下、左目があったところには真っ赤な血の色をした穴が、一つ開いていた。キッチンの床が私とママの体から流れる血でいっぱいになる。店のトイレが流れる音がしたけれど、それ以外は何も聞こえてこない。あの男は私がもう死んだか動けないと踏んでいるのだろう。だから私たちを確認するためにこちらに来るのは不要だと思ってる。あのヒゲ男は 100% 私を探しに来たんだ。理由は復讐以外に考えられない。なんてこと。私は楓に戻るべきじゃなかった。普通の平凡な生活なんて望むんじゃなかった。私、頭がだんだんぼーっとしてきた。ママ、ごめんなさい。アリシア。これは、入れ墨のところに水がかかったのがまずいんだよね。それを阻止できればいいのかな。とりあえず、まずは次の手紙行きましょう。次の手紙。で、ウェンちゃんの方ね。目を開けると、真っ白な天井、真っ白な壁、真っ白な布団にベッド、それに消毒液の刺激臭がした。私、どうして病院にいるの？空はもう真っ暗で、廊下には誰もいなかった。これあれだよね、ヨーグルト牛乳をさ、ちょっと悪くなったやつ一気飲みして、お腹痛いってなって、そこで意識を失って、で、その続きですよね。多分、その後病院に運ばれたってことなんでしょうね。私はナースステーションを探して、どうして自分が入院しているのか聞くと、胃腸炎だと言われた。あ、これそうなんだ。あ、ヨーグルト牛乳ではなかった。持病か、持病の胃腸炎が失神するほどひどくなってたんだって。看護師が言うにはもう大丈夫で、あとは何日か薬を飲むだけらしい。
でも今日はもう遅いから退院手続きは明日になると。そして私を病院に送ってくれたのはあるおじさんだとも。おじさん？それって文先生？きっと違うよね。世間にはたくさんのおじさんがいるんだし。もう大丈夫ならやっぱり今夜は家に帰ろう。病院なんて縁起でもないから。病院の入り口には若い男の人がうつむいて立っていた。きっとご家族が病気にでもなったのか落ち込んでいる様子だった。私は地下鉄の駅に向かって歩いていく。最後の交差点。信号が赤に変わる。道路の向かい側のカフェに私がよく知っている二人が座っていた。陽先生と文先生だ。私はぼーっとしたまま足を踏み出した。あ、赤信号なのに。まだ赤信号のままだと気づかずに。横から猛スピードで走ってきたトラックのライトに目がくらむ。白い閃光に私の体は飲み込まれた。私を引いた車は停車しなかった。私は路肩に倒れて通行人に発見された。驚くことに、私を発見してくれたのは病院の入り口にいたあの人だった。私はまた病院で救急治療を受けたけれど、今回は運は味方してくれなくて、おそらく今夜を超えることはできないそうだ。後悔することがたくさんある。なんで私はいつも自分の本当の気持ちを言い出せなかったの？なんで私はいつも失ってしまうの？大切な人を。これは絶対に阻止しないとですね。やっていきましょう。ウェンちゃんとアリシアちゃんで、あれ？ん？あ、ウェンちゃんのところ選択肢ないんだ。私の服はすべて濡れたをアリシアちゃんの方に持ってこう。で、外は大雨が降っている。どうしよう。大雨降ってるはアリシアちゃんの方でいいのかな。大雨降ってるだけアリシアちゃんのところに置きっぱにして、で、ウェンちゃん服濡れて、で、そのなんか入り口で待ってた人が傘を持ってきてくれるとか、そこで足止めしてくれるとか。一旦これで様子を見ましょうか。あ、でもこれ。あ、ウェンちゃんの方変わんないや。アリシアちゃんだけだ。さっき入ってきたヒゲの客に謝罪した後、私は彼をボックス席へ案内してコーヒーを入れた。それから入り口に戻って濡らしてしまった場所を掃除する。トイレから水が流れる音がして帽子の客が中から出てきた。新しく来た客の席を通り過ぎ自分のボックス席へと戻る。タバコの箱から9本目を出して口に加えた。そのタバコの先端がキラッと光ったことに気づいた。私はコーヒーポットを持って帽子の客の席へ向かい、腰をかがめて彼のカップにコーヒーを注いだ。帽子の客の耳元でささやく。すいません、店内禁煙なんです。もし同業者ならこの言葉の裏の意味が伝わるはず。帽子の客はそれを聞くととても紳士的にうなずき、タバコを箱に戻した。そしてずっと抑えられていた殺気も消える。あれは普通のタバコじゃない。おそらく何か仕掛けが隠されている。私はあまり複雑な道具は使ったことはないけれど、同業者の中には聞いたこともないような暗器を使う者もいることは耳にしていた。おそらくこの客は私を探しに来たのではない。でも、もし私の話を聞かず、この店で暴れるつもりなら、私もスカートの中に隠したナイフで応戦しないといけなくなる。ヒゲの客がお金をテーブルに残し店から出て行った。帽子の客もタバコの箱をしまうと、ポルノ雑誌を脇に挟んで私に挨拶をして出て行った。その日から何日か経過した頃、私は敵に自分が見つかってしまったのに気づいた。しかも相手は複数、実力も相当なものだった。あの日来た客と関係があるのかはわからない。私はママに休みをもらってしばらく一人でいることにした。少なくともママには迷惑がかからないように。うわ、これランク B だ。
でもやっぱりなんかアリシアちゃんのことを狙ってる人がいるんですね、きっとね。どうしようかな。大雨が降ってる。もうこっち側に持ってきてみる？ウェンちゃんの方に。あ、でもこれアリシアちゃん変わんないや。ウェンちゃんの方だけですね、変わるのはね。悪夢を見たせいで全身が汗で濡れている。どうせ服は濡れちゃってるし、雨だけどこのまま帰ろう。私は大雨の中、地下鉄の駅に向かって歩いていく。最後の交差点に差し掛かった時、信号が赤に変わった。これ展開変わんないかな？これもさっきと一緒で、あ、でも足踏み出しちゃう。一緒っぽいね。大雨の中だけど、雨の勢いがとても強くて周りの景色はぼやけてしまっている。体の熱は降り注ぐ雨水に流されてだんだん寒くなる。どんどん寒くなる。私は最後の力を、ちょっと展開違う。最後の力を振り絞って携帯を取り出すと録音を開始した。今度こそ何があっても、私は自分の本当の気持ちかな？本当の気持ちを全部言わなくちゃ。文先生、私もうすぐ死んじゃうかも。寒いな。実は展覧会のあの日は私の誕生日で、何年も祝わなかったの。誕生日ありがとうございました。本当に先生と山の上で虹見たかったな。きっと綺麗なのに。残念だけどもう行けなくなっちゃった。家の中にあるものは全部先生にあげます。まだたくさんチョコレート牛乳もあるから忘れないでね。先生の絵は本当に綺麗よ。私前は嘘ついたの。あと私ね。携帯が私の手から滑り落ちる。録音の続きは大雨の音だけになった。バッドエンドだ。やり直しましょう。なんか先が続きそうと思ったけどそんなことなかった。バッドエンドだった。どうしよう。雨降ってて、これ私の服は全て濡れたをダメだよね。アリシアちゃんの方に持っていきたくないんだけど、どうする。傘だけアリシアちゃんの方に置いとく。傘持ってて、ウェンちゃんの方はこれで、あーでもウェンちゃん変わんないよね。アリシアちゃんの方がこれで変わりますね。さっき入ってきたヒゲの客に謝罪した後、私は彼をボックス席へ案内してコーヒーを入れた。それから入り口に戻って濡らしてしまった場所を掃除する。この辺はさっきと一緒ですね、展開がね。口に加えてタバコで禁煙って言うんだよね。で、ここに戻してさっきも消えて、その間ヒゲの客はずっとこちらを見ていた。あれも普通の客じゃない。私のスカートに隠したナイフはもう動き出しそうだ。私と帽子の客が見合っている時、ヒゲの客の右手がテーブルの近くに置いてある長傘をつかむのが目の端に映った。傘の先端がこちらに向けられる。しまった、全然気づかなかった。あの傘は武器だ。帽子の客がタバコの箱に手を伸ばす。しかし気づくのが遅すぎた。耳をつんざくような銃声が響き渡る。10発以上の散弾が私と帽子の客の体を貫いた。わっ、私たちの飛び散った肉片と血が店内を真っ赤に染め上げた。ダメですね、これバッドエンドですね。じゃあ傘はダメなんだ。傘ダメで、傘とあのアリシアちゃんの服が濡れちゃうのダメだから、大雨こっち？これかな？いや、でもダメだ。ヒントはまだ見ません。どうする？それともこっちでいいのかな？アリシアちゃんの服が濡れるのはいいのかな？傘持ってなければ大丈夫？傘持ってたら大惨事だけど、これバレるだけで済むとか？あ、ちょっと展開変わる。しかも二人とも変わる。これで様子を見ましょう。
アリシアちゃんの方です。私の服に水がかかってしまった。腹部の黒竜の入れ墨が濡れたシャツ越しに見え隠れする。私は頭を下げ、すみませんと客に謝罪してから急いでスタッフルームに向かい服を着替えた。店に戻るとヒゲと帽子の客は二人ともいなくなっていた。その日から何日か経過した頃、私は敵に自分が見つかってしまったのに気づいた。あ、でもこれなんか前も見たよね。復讐以外に考えられないっていうので一人になっちゃうやつだ。で、ウェンちゃんの方は地下鉄に行くの？私はうなずく。送るよ、傘があるから。彼は傘を持ち上げて無理やり笑顔を作った。地下鉄の駅で私たちは静かに終電を待っていた。あとは同じように電車待ちをしている若いカップルがいた。電車のライトが遠くからトンネルを明るく照らす。私はただ電車を見ていて、背後で起こっていることに気づかなかった。カップルが鋭い叫び声を上げたとき、あ、私を駅まで送ってくれた青年はもうレールの上にいた。やばい。そして電車がその上をさっと通り過ぎた。まるでそこに誰もいなかったかのように。ただ少しだけ鈍い音が響いた。ちょっと待って、でもこれ若い男の人は多分そうだよね、病気にでもなったのか、もしくはもう亡くなってしまったから自分もって考えたのかな。いや、こんなところでバッドエンド回収するなんて思ってなかった。人が一緒にいたらウェンちゃんのなんていうか飛び込みじゃないけど、赤信号で渡っちゃうのさ、阻止してくれるかなって思ったけど、もっと嫌なものを見ちゃった。え、どうしよっかな、どうしよっかな、どうしようかな。雨降ってる、もアリシアちゃんの方に持ってくる。傘は、傘を持ってきちゃダメなんだよね、きっとね、アリシアちゃんの方に。ランク A か。入れ替える。いや、一緒だよね。でも傘ダメ。傘ダメで。ちょっと待って、これ本当にさ、エンディング。いや、見れるよね。そうだよね。今 S ランク到達できないとかあるって思ったけど、そんなことないよね。いや、見れるはずなんだよね。なんかまだやってない選択肢。これさ、他に入れる場所があるとか。いや、そんなことないか。あ、これでなんか変わる。え、何が違う？ちょっと待って、本当にわかんない。なんかめちゃめちゃやってたら進みました。私は病室に戻ると布団をかぶった。目を閉じても消毒液の匂いのせいで、ここは病院なんだと意識してしまう。やっぱり私は逃げられない、あの記憶から。私の人生の最初の記憶。そこにはパパだけがいた。パパはとてもすごい画家だった。だってパパの絵はどれもとても素晴らしかったから。あれ？あれ？ちょっと待って、ウェンちゃんの過去の話聞くの初めてだよね。私が物心ついた時、私たちは大きな家に住んでいた。広すぎて私はいつもパパがどこにいるのか探し回ったほどだった。小学生の時マンションに引っ越した。私はパパといつも枕投げをして遊んでいた。中学生の時、私たちはまた別のマンションに引っ越した。部屋のほとんどはパパの絵で埋め尽くされていた。他のスペースにはシンプルな家具がいくつか置かれていただけ。眠る時は私たちは床に布団を敷いた。狭すぎて私は朝起きるとパパの布団の中によく入り込んでいた。生活は楽じゃなかったけど、私はとても幸せだった。パパはよりたくさんのスケッチを描き始めたけど、そのほとんどはパパに似合わないものだった。パパは外で露店もして他人の肖像画を描いていた。時々私が眠る時まで帰ってこないこともあった。こんな生活が2年余り続いた。いつからかパパはお酒を飲むようになっていた。パパはだんだん外出しなくなり、笑顔もなくなっていった。自分の作品を破り捨ててしまうこともあった。あの日、パパはまた朝早くからテニスの試合を見ながらお酒を飲んでいた。空き缶が食卓を埋め尽くしていた。パパは胃があまり良くないのに、こんな飲み方をしたらますます体を悪くするだけだ。そして私とパパは大喧嘩をした。
私はそれまであんなに怒ったことはなかったし、パパがあんなに怒ったところも見たことがなかった。でも、たとえパパが何を言おうと、何をしようと、私はあんな言葉を言うべきじゃなかったのに。ああ、なるほどね。私、パパなんて大嫌い。結果として、それが私がパパに向けた最後の言葉になってしまった。その日の放課後、私が家に帰ると、テレビは朝と同じチャンネルのままで CM が映っていた。床には絵の具が至るところに散らばっていて、パパは床にうつむけに倒れていて、ゆっくりとも動かなかった。私は救急救命室の隅に立ち、医者がパパの顔を白い布で覆うのを見ていた。手遅れだと救命措置はされなかった。死はあの時の私には遥か遠くのことで、どんな反応をすればいいのかわからなかった。私は呆然としたまま病院の長椅子に座り込んでいた。それを見て一人の医者が私の前にかがんで、私の名前を呼んだ。私はやっと泣き出した。大声で泣いた。パパ、大好きよ。でも、それはもう二度とパパには届かない。私は自分がいつから目を覚ましていたのかわからなかった。悪夢と現実の境界は涙でぼやけていて、私は病院のベッドに座って大声で泣いた。あれが全部、本当にただの悪夢だったなら、どんなにいいか。絵の具がついた紺色のシワだらけのコートが、私の肩にそっとかけられた。いつ入ってきたんだろう。文先生は何も言わず、ただ優しく私の肩を抱き寄せて、寄り添ってくれた。ずっと、朝まで。これは、そっか、ベンちゃんのお父さんも画家で、だからこそ、文先生が倒れちゃったところを見て、お父さんのこととかも思い出したりとかして、結構トラウマになってたのかな。いや、このベンちゃんにさ、文先生が実は癌なんですって言いたくないよね。いや、今の話めちゃくちゃいい話でジーンときたけど、この後の展開がめちゃくちゃ怖い。とりあえず次は一旦アリシアちゃんの話見ていきましょう。私の服に水がかかってしまった。ムブの黒竜の入れ墨が濡れたシャツ越しに見え隠れする。私は頭を下げすみませんと謝罪しようとした時、男の持つ長傘を見て異様な感覚を覚えた。外は太陽が照っていていい天気なのに、あ、そういうことか、大雨じゃないのになぜか傘持ってるってことなんだ。これはこいつは私を探しに来たんだ。私はカウンターを飛び越え、ママに内緒で隠していたピストルを取り出す。同時にカウンターの外から耳をつんざくような銃声が響き渡った。店内の壁は散弾銃に撃たれ、一瞬で穴だらけになってしまった。ママはファッション誌の上に倒れ、つけまつげは歪んでめちゃくちゃになっていた。まつげの下。あ、結局、え、撃たれちゃうの、ママ。まつげの下、左目があったところには真っ赤な血の色をした穴が一つ開いていた。私はカウンターの中から立ち上がり、招かれざる客に銃口を向ける。顔は、汗と涙、化粧、そして血でひどいありさまになりながら、トイレから水が流れる音がする。扉が静かに押し開けられるのと同時に、銀色の細い針が扉の隙間から発射され、私の弾より先に殺し屋の眉間を貫いた。そしてその金属の針はそのまま入り口にあった今日のおすすめメニューの上に突き刺さった。帽子の客が火がついてないタバコを加えながら、ゆっくりとトイレの中から出てきた。そしてその奇妙な客は持ち込んでいたあのポルノ雑誌を持って出て行った。シンプルだけど、内容は奇妙な名刺を置いて、白く薄い紙に黒文字で文字だけが印刷されている。黒字か、黒字で文字だけ。そこ、職業殺し屋。
模様はショートメッセージで。え、そこ。これさ、でもさ、ママは撃たれちゃったの？っていうところが一番気になるんだけど、新しい人出てきましたね。ソコ、ソコさん、殺し屋。はい、ということで今日はこの辺にしておきましょうか。ご視聴ありがとうございました。あ、待って、さらに新しい人増えてる。ジミーくんの隣と、あとはブン先生とロッキーくんの間に2人増えてますね。多分次また新しいお手紙届いた時に新キャラが出てくるんでしょう。それはまた次回のお楽しみにしましょうか。今日はね、アリシアちゃんが18歳の少年はちょっとそうだよね、助けるっていう選択肢はなかったんですよね。まあ、助けたらアリシアちゃんが逆にね、変な目に遭ってしまうからっていうので、ヒゲのお客さんちょっとなんかね、どなたなのかがわからないなっていうのと、あとはウェンちゃんの話ね、これすごい好きだった。交差点向かいのカフェっていうタイトルだったけど、あのウェンちゃんのね、過去が見れて、お父さんのこととか見れて、なんか心に来る話でしたね。いや、なんか、王道の話だけど、なんかだからこそすごい好きです。マジか、ウェンちゃんの過去とかね、あと、もう私は本当に、ブン先生とウェンちゃんの2人を応援したい気持ちになってるし、もうジミーくんはね、ジミーくんで、なんか全然違う人生を歩んでいるっぽいので、もう未練はないんですけど、でもな、ブン先生ガンなんだよねっていうところで、この2人がどうなるのかも本当に気になってます。気になってます。どうかここの2人は幸せになってほしいな。はい、ということで今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いできたら嬉しいです。ありがとうございました。